ぶり入り来ました谷屋五郎。姉さん今晩ここへ大きなドラ猫が来とるやろ。うちなんのこっちゃさっぱり分かれへんけど。ほんだら何かい村の噂は知らんちゅうかい。これから家中家探ししてもええっちゅうんかい。言われた時に女房の顔よ変えて驚くと思ったけれども亭主を袖に恋を楽しむこの女、それとも因果を決めたのか。矢ごろの顔を見目つけて鼻で笑って矢ごさんよ。痩せておかれてよこのひどくは太郎の女よ。あんたは木戸の弟踏んでしかも馬太郎中に女一人のこの家に何しに来たのよ矢後さんよ。どうぞ家探ししておくれ。もしも家探しした上で誰もおらないその時は私も女の意地があるしたため切って審査会。それも覚悟やったら矢後さん言われた時に谷屋五郎
し